ドタキャンが実は今日8名出ましたから頭になったんですけど、まあ、まあ十分カッコついたと思いますので一安心しました。ありがとうございました。で最初は松浦大地さん、サンプルでありますので読みしていただきたいと思うんですけど、これは今横に大森さん福井ですね、彼が見繕ったお菓子でございますので、傷んどったら彼の学生特計が20名、来賓が10名というところがありまして、まあ、実質120名ぐらいの反省点というのは、若手の買い取りの方が非常に少なかったということが、入れて混ぜるだけです。